松永香織さん、ブルリット作曲「楽しい仲間」、バルト・トイフェル作曲「スケーターズ・ワルツ」。楽しい仲間はスタッカートとレバートを注意して練習しました。スケーターズ・ワルツは右手の8分音符を両手に合わせるところが難しかったです。けれど練習をして弾けるようになったら楽しくなりました。ワルツの3拍子を軽やかに演奏したいと思います。それではどうぞ。